最近の女性はうまいですからね。女子サッカーたまに見ますけど、もうめちゃうまいから結構厳しいんじゃないですか。昨シーズンの J リーグ年間チャンピオンチーム、ジュビロ磐田。ボン中山と井原の強力タッグです。そして一方は常に日本の女子サッカー界をリードしてきた NTT ベレーザー、ゴールキーパーとして特別にシジバールが参加しております。いかがですか。なんかすごくね、気合入ってるんですけどね、あの女性っぽいですよね。いや女性なんですよ。すいません、相手が誰だろうと全力を尽くします。相手がジュビロということなんですけども、あ勝ちますよ。はい、おエンジンを組んでいます。エンジンを組んでいます。試合十分です。おエンジン組んでる。エンジン組んでるよ。とりあえず頑張ろうと。これ負けないシャレなんでいいかな。はい、徐々に行こうね。はい、ゲルガーイ。よいしょ。気合入ったな。入った入った、入った入った。もう先行ジュビロ磐田、1人目は中山雅史です。1人目からガンガン入れていこうという中山。そしてベレーザの助っ人シジマール。ドン中山対クモ男シジマールの対決です。 PK における1人目、これはかなり重要なウェイトを占めております。ドン中山はこれが初戦、シュートの感覚がつかめていない上にチームの先陣を切る重圧がのしかかる。4試合連続ハットトリックというギネス記録も持っている中山が行きました。決めました。軽快なフットワーク、自慢げな表情だ。軽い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 、リラックスしてけ、リラックスしてけ。はあよかった。プレッシャーのかかるステージを経験してきた余裕か、完璧にゴール右隅へ決める。すげえとこ決まってんじゃん。なんでこれできないの本番で。この場面中山が入れているだけに原もぜひとも入れたいところ。とりあえず一つ勝てばいいから。うちはもう黄色混じった。こんなこともあるさね。待ち合わせが突っ立ってたよ。緊張だよね。緊張だよね。いや行ってこい行ってこい。よし、あ外して入ってくんだよ。今シーズンからジュビロに移ってまいりました。日本を代表するリベロ、アジアの壁。平均年齢高いからねここ。ドーハ、そしてフランスワールドカップの戦友ゴン中山と、今年は同じサックスブルーのユニフォーム、ジュビロの井原。ゴンに続くか。決まったか井原。真ん中、真ん中です。イエーイ、オッケー井原、オッケー。迷った今。ベレーザの2人目は小林弥生、女子の日本代表。ベレーザは酒井が外すと、ジュビロの2回戦進出が決まってしまいます。酒井、酒井決めた。これはお見事。よかったですね。喜んでおります。誰行くよ。いいぞ。よかった。一番やばいと思ってたやつ。ジュビロはこれを決めれば2回戦進出が決まります。さあ乗っているゴン中山、自分の足で2回戦へ進めますか。決めた。耐えてる耐えてる耐えてます耐えてます。ジュビロ磐田2回戦進出決定。超マジ超マジ、すげえマジ。反対側に蹴るような格好なんでね、シーマルはこちらに行って握ったんですよね。冷静ですね今日は。いかがですか対戦してみて。いやーやっぱ緊張しますね。はい、でも一発目はすごいいいシュートで、
とてもあの公式戦では見られないようなシュートでしたね。はい、エスパルス不動の守護神真田ファインセーブを連発。結局清水エスパルスが大学王者の国士舘を圧倒、2回戦進出。あの苦戦すると思うんですけど勝ちたいです。吉勝にお願いしときましたから、僕のボールを取ったらもうしゃぶしゃぶおごらんよって言っとったからね。いや、しゃぶしゃぶと勝負は別ですね。国際 A マッチ出場58試合元日本代表のミッドフィルダーです。あのキックを再び守るは日本の守護神川口義勝です。最初のキッカー金田のトス決めました。川口の逆をつきます。うまいぞ、うまいぞ、俺ら負けるわ。ナイス、うまい、うまい、うまい。そして横浜 F マリノス中村俊輔、マリノスの10番、そしてこれからは日本の10番としても定着してまいります。世界が見つめているシドニーオリンピック代表選手の中村俊輔、ゴールキーパーは元日産 FC ジュニアユースの草野徹。どこ行く、きちっと決めました。ゴールの左隅、飛ぶぞ、飛ぶぞ、反応いいぞ。背番号10が放ったシュートは地面スレスレの超低空飛行でゴールへ。元日本代表ミッドフィルダー止められた。川口義勝ナイスセーブ、ガッツポーズ。この川口義勝の反応です。水沼は左を狙っていきました。それを読んでいる右手一本、ボールをマウスからかき出しました。続いて横浜 F マリノスは松田直樹です。マリノスのディフェンスの中心北野通る、この110キロの巨漢からどこをこじ開ける、左に決まった。そして北野も突き飛ばした。日本代表の鈴木マファールが、この現役の日本代表川口義勝、おっと今義勝が左側を見ましたが逆を行かれた。左サイドの支配者三浦篤弘、北野徹のどこを狙っていく、真ん中決まりました。わー、真ん中だよ。おえーおえー、先ほどはこの川口からしっかりゴールを奪っています。4人目金田ドンパシフェイント入れて反応したんですが、その上よっしゃー、吉勝コールに送られて川口吉勝が蹴ります。もはや日本の守護神です、川口吉勝。ゴールキーパーではありますが、ここで勝負です。勝負、あと数センチ左にずれていたらゴールポストは川口の味方だった。さあこの人の足にかかっています、オールマリノス水沼貴史。失敗すればそこで終わります。落ち着いて決めました。よーしさ、貴史よっしゃ。いやー、うまい、今外されたね。今度は成功、水沼。ここで5人目松田が決めれば1回戦突破です。3バックの真ん中、スーパーリベロ松田決めました。1回戦突破、うわーおーよ。横浜 F マリノルス2回戦進出決定。